寒い、冷たい、すっげえ雪と風でどんどん体温を奪われていますね。寒いです。修行です。完全にこの釣りは修行とかしてます。やばい、指が痛い。よっしゃ、来た。よっしゃ、よっしゃよっしゃシャローゲットーやったー。わかんねえ、やべえドシャロー横からバーンって出た。やばっやべえちょっと洗ってあげようやったうわ、もう曲がってるよ6月ぶりのボスだよやったーやったー雪が降る中スノーフィッシュゲット。ちょっと落ちて、ああ47ぐらいですね。47だこっからやったー47センチ。真冬のスノーバスゲット巻きで、しかも超嬉しいほら、真冬の雪が降る中巻きフィッシュありがとう。47ありがとう、超嬉しい、ありがとう。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録を画面下の登録ボタンからお願いします。ゲーム実況と Twitter もやっておりますので、そちらの方もどうぞよろしくお願いいたします。詳しくは動画説明欄からどうぞ。また見てください。